3.5、4.1、今18回、3.5、3.9、次から普通ね、2.4、1.7、2.0、2.2、1.0、あと15回、2.9、あと12回、2.3、6回、
じゃないぞ。下に体重をかけていくんだぞ。虫はいらないからな。自分の真下にスケート靴が来るようにな。前行っちゃダメだぞ。9.6